爆輪竜バゼルギウス。近年新大陸において目撃例が多発し始めていた飛竜で、危険度の高い飛竜の中でも頭一つ抜けた攻撃性と生物としての強さを獲得した保留級の生物です。音もなく不意に生態系へと乱入し、そこに生きる全ての生命を巻き込んで飛来した地を焼け野原へと変えるとんでもない飛竜で、争いを察知する能力を持つとの調査結果が出ています。その存在が頻繁に目撃されるようになったのは新大陸で、後に現大陸での発見例も増えていきました。両大陸に共通してバゼルギウスはありとあらゆる環境生態系に姿を現し、その地に適応するのではなく、自らがその地の主になろうと行動するため、自らが縄張りと主張している地にて争いの気配を察知すればすぐさまその場に急行し、横に広く細身の翼を利用した滑空飛行で音もなくその場に襲来すると言われています。バゼルギウスの翼はもともと構造上自ら羽ばたいて積極的に飛行するような形ではなく、広い翼膜で風をつかむことで滑空することに適しているとの研究結果も出ています。故にバゼルギウスは翼を羽ばたかせることがないため、音のない飛行を可能としています。全身に鉛色の強度と耐熱性に優れた口角を武装しており、顎や腹部付近、尻尾には爆輪と呼ばれる爆発性物質の塊が確認されます。バゼルギウスの爆輪は正確には鱗ではなく、体内から分泌腺を通って分泌された爆発性の体液が空気と触れた時酸化することで皮膜を生成し、冷え固まって塊となっている設定は有名ですけど、どうやら近年新大陸にて存在が確認されたばかりのバゼルギウスの特殊個体であるグレンタギルバゼルギウスは、体内から分泌される体液成分がそもそも通常種とは異なっており、より多くの熱量とエネルギーを蓄えた液体となっているようです。このような体液が生成されるようになった原因の一つこそ、竜結晶の地及び新大陸の性質にあります。新大陸には地脈と呼ばれている地底通路が張り巡らされており、この地脈の中をここ新大陸で寿命を迎えた古竜が放つ莫大なエネルギーが通ることで、新大陸は生命力に富んでおり、そこで生きる生き物も力強く育っていきますが、特に竜結晶の地はそのエネルギーが固形化するほどエネルギー純度が高い場所なので、そこに縄張りを持ち、その地に固執していたバゼルギウスが通常よりも高いエネルギー純度の空間にて成長したことで、より強力な分泌液を生成できる特殊個体へと至ったみたいです。バゼルギウスにとってこの環境は理想的な地ですが、故に競合相手も豊富。この地に縄張りを持てるのは選ばれたバゼルギウスのみ。日々バゼルギウス同士で、そしてこのエネルギーにあふれた地を目指してくる古竜や保留級生物とも争い、なんとかこの地の主導権を握ることができた個体のみがこの特殊個体へと変貌し、争いに敗れた他個体はその他のありとあらゆる生態系へ乱入していくはずなので、結果的にやはりこの特殊個体が誕生するのは竜結晶の地や新大陸の奥地、導きの地の溶岩地帯など、より多くのエネルギーと熱に包まれた爆輪をより強力に育てるのに適した地となるでしょう。実際バゼルギウスは新大陸においては竜結晶の地にのみ爆輪を地面へと擦りつけた焦げ跡のようなマーキングを行います。以前から竜結晶の地でマーキングを行ってきた個体はこの地に固執してきた個体で、後にグレンタギル個体へとなる存在だったんですね。ところで現大陸にもこの環境と似通った生態系が存在しています。それが溶岩洞ですね。サンブレイクのグレンタギルバゼルギウスが溶岩洞に出現するかはまだ分かりませんけど、 PV では四つ見和道とラングロトラが一堂に会していたことから、おそらくは溶岩洞にて初登場するのではないかと思っています。四つ見和道とラングロトラが一緒に出てくるのは溶岩洞くらいだと思うので、溶岩洞の奥地には巨大な古竜の亡骸がありますし、火山地帯なので地脈も通っていることでしょう。それに資料集でも溶岩洞はその他の地に比べて古竜の亡骸の影響か生命力にあふれているとのことなので、この地で成長したバゼルギウスがグレンタギル個体になることはほぼ必然だと考えられます。グレンタギル個体は全身の鉛色の口角の一部、頭部付近の口角が黒を通り越して青みがかった焦げ跡を残すくらい過去にたくさんの爆撃をこなしてきたと考えられ、全身の爆輪もさらに赤みを増した異様な状態、さらに攻撃を加えていくことでバゼルギウスの興奮が頂点に達した瞬間、鉛色の口角は青みがかった黒から一気に強い光を放つ赤色に変色し、爆輪だけでなく本来持つ本物の鱗すらも圧倒的な熱量を溜め込むことになります。次第に赤かった爆輪は今度は白紫色に発色するようになり、この状態こそがグレン状態。強い光を放つ紫色の爆輪は通常よりもはるかに高い熱量を宿し、その性質も変容しています。
まず通常バズルギュースは行動するたびにボタボタと爆輪がその場に落ちて爆発していましたが、グレントギル個体は爆輪の性質とそれを生かした戦闘に関する経験値も高いようで、爆輪の元となる爆撃を分泌する分泌線を力を込めて締めることで爆輪が意図せず落ちて爆発することを防いでおり、グレントギル個体は意のままに自分の好きなタイミングで爆輪を周囲へばらまくことができるようになっているようです。しかもばらまかれた爆輪は落下の衝撃によって一気に熱量を増し、従来とは異なる異常な粘着性により壁にも張り付き、凝縮されたとんでもないエネルギーをさらに増大させながら、その体積を大きさをみるみる増幅させ、膨張した後に大爆発を引き起こすといったとんでもない性質を持っています。この爆発に巻き込まれれば、どんなに強大な固粒級生物でもなすすべなく丸焼きにされてしまいますし、新大陸においても固粒級生物同士の争いにおいてバズルギュースにイミルジョーやラージャンなどが全力で立ち向かっても、周囲にばらまかれた膨張した爆輪によって大打撃を受けており、固粒級生物の中でも1位2位を争うような凶暴な生物となります。もともとバズルギュースは通常個体では固粒級生物の中でもイミルジョーやラージャンに比べると若干力不足とまではいかないものの、絶対的に主導権を握れるような存在ではなく、現大陸でも固粒級生物候補であるマガイマガドに蹂躙される様子が確認されました。しかし面白いのは、このバズルギュース、多くの固粒級生物たちラージャンやイビルジョーに比べて圧倒的に特殊個体になった時の伸びしろと力強さの振り幅が異常というところですね。特殊個体になった瞬間、怒り食らうイビルジョーすらも苦戦するような化け物と化すんですね。こんな大規模爆発を引き起こす爆輪を無限にばらまいてくるんですから、それもそのはずですね。しかもグレンタギル個体は頭部と尻尾の爆輪と口角の熱量が最大に達した瞬間、大きく翼を羽ばたいて空中へと舞い上がり、辺りへと活性化爆輪をまき散らした後、自ら急降下し残った爆輪を全て爆散させるといった超派手な大技、グレンタギル大爆撃なんて芸当まで可能としています。これに巻き込まれた生物はたとえ古竜であろうとも木っ端みじんになってしまうでしょうね。この大技もおそらくサンブレイクにてよりエフェクトが派手になって実装されるんじゃないでしょうか。今からものすごく楽しみですね。8月ですね。グレンタギルバズルギュースとその戦闘にはガンナーがほぼ一択みたいな空気はアイスボーンの時から結構ありました。辺りへばらまかれる爆輪の数と爆発範囲が異常なんで、どうしても剣士では太刀打ちできなかったんですけど、サンブレイクではどのような調整がされるんでしょうか。剣士でも戦いやすいモンスターになっていればいいんですけどね。バズルギュースがなぜ爆輪を扱う進化を遂げたかといえば、やはりその全体的な極に比べてかなり小さい頭部と顎に原因と理由があると思われます。実際資料集によれば、バズルギュースは空中より音もなく飛来した後、存在に気づかない獲物めがけて爆輪を落とし、その地一体ごと焼き払うことで獲物の硬い口角や骨、筋肉などを粉砕し、さらに焼き払うことで熱を加えて柔らかくして捕食しやすくする生態があるようです。バズルギュースのこの凶悪な爆輪を扱った攻撃は、元は外敵排除の目的ではなく捕食を行いやすくするために発達した可能性が高いですね。それが攻撃にも有利だと気づいて、縄張りを主張するための攻撃手段とマーキングのために発達していったんだと考えられます。このグレンタギル大爆撃はただの攻撃技ではなく、全体広範囲に巨大な焦げ跡を残すことによってマーキングとしての役割も持っているようです。過去体に対して俺はこれだけ巨大な爆発を起こせるぞと主張することで、その地一帯を縄張りと主張しているんですね。特に竜結晶の地においてはこの大爆発をたくさん多用して縄張りをなんとか確保しようとしていることでしょう。動画ご視聴ありがとうございました。僕のチャンネルでは普段の狩りで役立つお得な攻略情報や狩猟法、検証動画や初見のリアクション動画、モンハン解説シリーズや考察動画など、モンハンに関わる全てのコンテンツを楽しく紹介していきます。今後ともどうかよろしくお願いします。